こんにちは、フェニャンです。今日は一通り正面、横、後ろなど終わったので、もっと難しい角度にチャレンジしてみましょう。今日は俯瞰です。丸を描きます。これは本当にいつものことですね。理中上引いて、ちょっと下の方に引きますね。横の線は上から見てるってイメージですね。引いたら首です。首の下に体があります。こんな感じですね。で、肩があって、こういうなってるイメージを持って描いてください。ここまでいいでしょうか。ちょっと角度を整えますね。そうしたら輪郭を描きます。下がこうなるように、すぼむように描いてくださいね。上が大きくなるように。で、髪1、2、ここがいいかな。3、4、はい、1、2、どこの塊にですね。そしたら耳ですね。耳の下から毛が出てます。2、3、4、気持ち後頭部上に描くといいかもですね。1、2、3、はい。で、アホ毛はいつも通りですね。1、2、3、4、1、2、3。で、首がこうあると、こういうイメージですね。こういうイメージ、ここが首のラインですね。で、こう鎖骨があります。で、胴着を着せましょう。こういう風なイメージで、こういうイメージですね。三角を描いて、ちょっと肩幅が狭かったので広くしますね。で、アンダーシャツってですね。で、筋肉がこうつながっているようなイメージしてください。鎖骨からこうですね。ここまでいいでしょうか。そうしたらですね、顔を描きます。大体十字のちょっと上に目が来て、ここら辺に鼻が来ますね。こんなイメージです。大丈夫でしょうか。では、輪郭から描いていきます。こういう形がいいですね。上がこうあって、下がすぼまる。で、耳で、いつも通り毛が1、2、3、4、この塊ですね。で、耳の中はちゃんとこう耳があって、こういう風に中になってんだぞっていうイメージを描いてください。適当にこうやってやると全然耳じゃなくなってしまうので、ここに厚みがあるってことをちゃんと意識してください。自分の耳を触ると分かると思います。はい。じゃあ、髪を1、2、3、4、アホ毛、後頭部1、2、
1、2、3、はい、いつも通りですね。ここまでできたら首かきますよ。首の線、鎖骨、で、胴着ですね。一応こういう風に体は中になっています。いつものこの胴着の膨らみありますよ。で、アンダーシャツと。みんな顔だけは上手い人が多いですが、体も描けるようになるとまた人と差をつけられるようになると思うので、頑張ってみましょう。こんな感じになりました。こんな感じでオーラフ、こう後ろはこうつながってる感じで指揮するといいと思います。オーラフはこれぐらいですね。ではここから洗顔に していきましょう。少し角度を調節します。まずはやっぱり輪郭から。顎をちょっと小さめに描くといいですね。で、耳の中を立体感を意識して描きます。前髪三四と。で、耳ですね。1、2、3、アホゲゲ、はい、こんな感じですね。見ましょう。自分の癖でどうしてもここが小さくなっちゃうので、保管をします。はい、こんな感じです。じゃあこの下に首がこうありますね。これ首の筋で、鎖骨もし偶変にしたいならこうしてくださいね。で、首ですね。ここにシワが集中しますね。膨らみ、こういうシワがつくと思いますね。下を向いているので、こっちの向きの方が袖は不自然かもしれないですね。シワをちょっと入れすぎた感があるので、もう少しすっきりさせましょうか。こんな感じです。じゃあ本命の顔を入れましょう。
下を向いているので結構下の方に書いていいかもしれないですね。花はちょっと遠慮がちに、で口は鼻との距離をいい感じにしましょう。で頬の線は頬の膨らみなのであまり目に近づけすぎないようにしてください。もうちょっと下でもいいかもですね。目自体ももうちょっと下でもいいかな。とにかくこう下にギュッとしている感じをしましょう。そうなるとちょっと前髪がもうちょっと下に行った方がいいかもですね。これぐらいかな。あんまりこの前髪が本当に目にかかってるぐらいがいいと思います。ハゲて見えるみたい。一応目はこうなってるってイメージなのでここら辺に置きましょう。瞳は楕円形です。下向いててもいいけど上目使いがいいかな。顔の配置ですが、こう少し立体感があるっていうイメージですね。そう考えるとこの鼻の位置は良くないですね。これくらいが自然かなと思います。顎のラインはもうちょっと下に行く感じかな。これぐらいかな。はい、こんな感じですかね。やっぱり鼻がちょっとなんか気になるのでもうちょっと控えめにしましょう。目ももうちょっと近づきますか。これくらいどうでしょう。こんな感じですかね。そんなにおかしくもないと思います。俯瞰、これが俯瞰ですね。これが俯瞰です。俯瞰っていうのは上から見た絵ですね。俯瞰は結構いろんなパターンがあるので描けるようになるといいですね。多いですからね。もう少し余裕が出てきたら皆さんのイラストも企画にいろいろ参加していただくことがあるかもしれませんので今のうちにいっぱい描いておいてください。いつもご視聴ありがとうございます。またコメント、高評価ありがとうございます。本当にありがたいし、やる気になるし、なかったらやりたくないし、支えになってますよ。だって
コメントくれるってすごいですかね。別にくれなくていいんだから、それをわざわざ時間を作ってくれるっていうのは本当に嬉しいですね。なるべくお答えしたいなと思います。と言いつつ、いろいろ直してますが、この僧帽筋の肩のラインは自分で触れば分かりますけど、結構厚みがある人はあるので、意識すると違いますね。はい、こんな感じで今日は終わりにしましょう。お疲れ様でした。ありがとうございました。